とも言えそうです。縦のパス、これ入ってエリア内、切り返してクロスを入れる、ヘディングシュート、長崎のチャンスになる、フリーになっている、自分でエリアに入ってきた、シュート、押し込んだ、ふわっと、わあ面白いところだ、シュート決まった、オフサイドはない。さあ長崎のチャンスになるか、クロスが上がる、ヘディングゴール小屋のヘディングなした。大竹からよく見ています、このスペース、うまいところ狙ってきました、ここ入れ替わった、小屋が行く、キーパーと1対1、後ろからプレッシャー、シュート打った、決まった、ゴール、先制ゴールは小屋、もう一度小屋だ、さあ抜けて決まった、長崎先制、前半17、ニアに入ってきますか、中央のヘディングシュートへ、角度変わってゴールイン、先制点は長崎です。このセットプレーから得点を奪っていきます。全体気持ちよくプレーしているように感じますよね。さあ長崎クロスが上がる、取る、小屋のシュートはゴール、決まりました、一森弾いたが、ここで立ち上がりました。さあチャンス、小屋、小屋のフィニッシュ、6戦連発、長崎先制、開始17分、小屋へ、小屋のシュート、前半アディショナルタイム、小屋今日2ゴール目、ここは勝負に行くか、クロスが入ってきた、ゴール前、小屋だ、入った、決まった、小屋7、さあビファーレン長崎、左サイドから澤田です、クロスが入っていく、ヘディング、決まった、長崎先制、小屋です、得点から遠ざかって、セザールは中央、ニアに走り込んでいく、ヘディングシュート、決まった、イーサンミ、後ろから亀川、亀川の仕掛け、シュート、決めた、決めていきました、ピファーレン長澤田ではなく、その前ですね、ここで澤田に出ました、ゴール前、小屋が待っている、澤田のクロス、小屋落ち着いて決めた、前半です、素早く攻撃に転じられるか、右サイドボールが出ました、秋野です、ファーサイドから小屋が走ってきている、秋野、左足パスを出して決めていった、小屋ひろと今日2点目、3年生の時にはベスト4でした。さあキーパー、シュートは決まった、小屋、長崎先生。